この動画は、マリアレコードのキャラを使用していますが、キャラ崩壊を起こしている部分も多々あるため、不快に思われる方は、ブラウザバックをお願いします。また、音量に注意してください。みなさん、どうも、ふんふんです。ふんふん、最強の魔法少女、みつき、ゆいしるの。ゆいするのにし。いやいや、どっちか譲りなよ。ん、じゃあ、ないんだよ。あれ？今、御霊さんの動きが。この反応。やったー！いきなり星4のピックアップメモリアが、つけましたね。んで、どうすんの？メモリアを引くのが目的ではないので、今回のピックアップキャラである、オルガが当たるまで引き続けます。とりあえず、10年目からピックアップメモリアが揃いましたね。星4メモリアは、ブラストダメージアップ、ダメージアップ、水属性攻撃力アップ、が付いており、普段使いでも使えますね。アニメや強み使っても良さそうです。星3メモリアは、まあ、普通ですね。なんでだろう？まあ、どんどん引いていきます。よいしょ！ 20 年目ですね。今更ですが、この動画は、同時実装したオルガ、ガンヒルトをそれぞれ当たるまで引いていきます。御霊さん、またそれかよ。バグですかね。引く時のモーションが消えただと。次だ、次に行くぞ。30連目お願いします。おう、あなたの任務が起きた。もうバグ確定ですね。今回はメモリア率が高めです。40連目お願いします。御霊さんを注視してらっしゃる。これは、運営さんに頑張ってもらうしかないです。まあ、確定の50連までは茶番ですね。いよいよ50連目です。ラストだもんな。うん。さすが。今回も、素直に来てくれましたね。もう、御霊さんが手を抜いているようにしか見えなくなってきました。戦士団に入りたいの？うん、いいよ。あ、でもガンヒルトがなんていうか、まあいいか。私はオルガ、よろしく。無事に引くことができました。そっか。で、どうすんの？次はガンヒルトを引きたいと思います。追いかけんの？長かった。絶好調の私の幸運。ここからは、鶴野さん、お願いします。ふんふん。見切れてらっしゃる。あなたの因果に起きた異変、深く、探らせてもらうわ。あれは、諦めましょう。な、何もねえ。20年目です。あなたの因果に起きた異変、深く探らせてもらうわ。
とりあえず星3ピックアップメモリアだけ引けましたね。そう、私唯一するのが決まるほどの内容じゃないんだけどな。30連目ですね。40連目です。最強の魔法少女ユイツルノにお任せだ。あなたの因果に起きた異変。ひっ、え、ロードなかったし関係ないか。いよいよ運命の50連目。あなたの因果に起きた異変、深く探らせてもらうわ。ついに変顔する始末。ですよね。どっちもすり抜けとか精神にくる。おお、盛りだくさんだね。なお、ジェムにしか使えない模様。仕方ありません、優勝ガチャを続けましょう。今日も元気いっぱいで頑張ろうね。ただでさえ同時思想できついのに、すり抜けて元気出せるわけないでしょう。あなたの因果に起きた異変。星4メモリアのすり抜け替え。私、なんか来てるね。勘違いだよ。星4確定の70連目いきます。あなたの因果に起きた異変、深く探らせてもらうわ。そして御霊のネタ。久しぶりに1体目に手こずってますね。ここからは探知化粧しつつ、それでも無理なら10連ずつ引き続けますかね。10連ずつ引いていきましょう。ガンシルトはこれで90連目になりますね。あなたの因果に起きた異変、深く探らせてもらうわ。すり抜け替え。100連目引きます。あなたの因果に起きた異変、深く探らせてもらうわ。上は湧くんですけどね。
天井まで行きそう。110連目です。あなたの因果に起きた異変。今度こそ。すり抜けかい。次こそは。いい加減にしろ。どうにかしなきゃいけない。お、じゃあ行こう。元気になったみたいですね。あなたの因果に起きた異変。120連目ですかね。からの、はいはい。もうこのパターンはいいです。星4すり抜けすぎ。130年目ですね。あなたの因果に起きた異変。声かけづら。あなたの因果に起きた異変。140年目です。ガンシールドガチャは渋いですね。150連目ですね。あなたの因果に起きた異変。御霊さんに異変が起きているんだよな。160連目ですね。引き迫っているな。あなたの因果に起きた異変。またこれか。もう何も怖くない。天井まで引けなくても。お、やったー、これこれ。長かった。あなたの因果に起きた異変。だからこのパターンはもういいって。くるんかい。私はガンヒルト、アルネの娘、そしてオルガの妹。きっとこの斧で切り開いてみせる。姉さんが進む輝ける航路を。無事に引くことができましたね。
マギアダメージアップ、MP 獲得量アップ、持続性攻撃力アップと、デュエラヒストリアでは定番となった、属性補助系の星4メモリアです。続いて、キャラの基本情報を確認します。おう！フェリシアさーん。オルガ、アタックタイプでブラスト特化キャラです。精神強化ではブラストの補助スキルが多く、ブラストドローもできるキャラです。続いて、ガンヒルトの説明に移ります。バランスタイプのキャラです。精神強化はマギア補助のものが多いですね。固有メモリアはアクセルドローとなっています。オルガもガンヒルトも、戦闘不能になったパーティメンバーの数だけ攻撃と防御が上がり、ドッペルは全体属性強化なのが共通している部分ですね。ご視聴ありがとうございました。じゃあな。よかったら、チャンネル登録と、高評価とよろしくお願いします。もっけん！さすがイロハ！ドキドキしっぱなしで心臓が持たないよ。フェリシアちゃんがよく読んでる漫画ってすごいの。ドガン、ズガンって。ああ